はよう。はよう。さつまいもありがとうございます。焼き芋か、焼き芋、焼き芋食べたいな。ジャージー派かわいい。本当ですか、ありがとうございます。もう寒すぎてずっとパーカー着てるよ。おはよう。仕事者の、仕事者の温度計7度。7度、やばいですね。7度、7度、一桁。おはよう。この髪の毛がめっちゃ気になるけど、ピンがないから止められないぞ。止めたいな。おはよう、ゆはちゃん。おはよう。おはようございます。来週ラーメン部楽しみだね。そうなんです。そう、やっとこれで告知をできる。ラーメン部出たんですよね、予告。ちょっと把握しきれてなくて。そう、でもラーメン部のねロケに行ってきたんですよ。また今度お話しますね。前髪切ったね。そうなんです。めっちゃ分かります。ちょっと今日、今さめっちゃ高速でやったからお前みたいになってるけど、もうちょい長いよ。もうちょっとなんか浮いてる今。すごくめっちゃお前じゃない。切りすぎた人みたいになってるけど、こんなでもないですね。こんなでもないです。そんなでもないです。そんな切りすぎまではいってと思ってるだけ、自分が。でもうん、そんな切ってない。わかる。やった、ありがとうございます。よかった、分かってくれて。パーカーめっちゃあったかそう。あったかいですよ。でもこの下はねT シャツ1枚だ。一瞬映った学ラン姿のゆはちゃんに悶絶。どうですか、似合ってますか。学ラン初めて着ましたよ。すごい、あんな着心地なんだって思って。めっちゃかっこいい、学ラン着ると。自分で切ったの。自分で切りました。おはよう。仕事頑張ってくるね。頑張ってください。いってらっしゃい。おはよう。おはようございます。今週のラーメン部の最後予告で3期生登場って出てた。なるほど、そうですね。ラーメン部のロケに行ってきました。本当にね楽しくて。放送されてからいろいろ言いたい、そのどうだった、ここがどうだったとか言いたいな。そうだけど写真とか送る、メールでね
来るのでお待ちください。おはよう。仕事行ってきます。行ってらっしゃい。頑張ってください。朝からありがとうございます。おはよう。来週が楽しみですよね。私も楽しみです。放送されるのすっごい楽しくて、でもラーメン部ってカットされる部分がないから、なんかそのドキドキもない、なんて言うんですか、ここ使われてるかな使われてないかなとかもなく、7分間だからそうそう、本当に放送されるのだけを楽しみにしてます。ラーメン部出演か食リポは何とだろうから楽しみにしてます。ありがとうございます。でも食レポはやっぱりまだまだ修行が必要らしいです。ちょっとね、あんまりまだ上手にできる気がしないから、もうちょっと磨けたらいいなって思いますね。早くも来週の放送が楽しみ。ありがとうございます。楽しみですね。あ、一緒に見ましょうって言おうと思ったけど時間が無理でした、残念オーディのようにノーカット。そう、オーディもノーカットですよ。でもノーカットだから緊張するもそうだけど、ノーカットだからこの放送までの緊張あんまりないですよね。部長の指導を受けました。ななみさんからしっかりと、すごい優しくって本当になんか心強かったです。一緒にロケができて。公式さんの YouTube では7分間に収まりきらなかった延長部分もあるし、そうですよね、そこもね面白いと思うから、よかったらその放送も YouTube もどっちも見てほしいです。普通に床で寝落ちの時間だよそうですよ。あ、でもねまだ多分その時間寝てないかな、寝落ちするぐらいの時間かちょうど。 YouTube 版をみんなで見るとか、あいいかもしれないです。それやりたいね、みんなで見ながら。でもみんなは2台そのショールーム見る端末と YouTube 見る端末あります？そこが問題だよね。ラーメンすすれるかチェックしますね。すすれるかチェックしますチェックしてください。ぜひ。関東民なので YouTube 楽しみにしてます。ありがとうございます。そう、 YouTube も TVer もいっぱい出る。めちゃくちゃあれですよね、便利ですよね。おはようございます。すごい、3個まで大丈夫な方いっぱいいるんですね。3個か、すごい無敵じゃないですか、3個もあったら。TVerでチェックします。ありがとうございます。ぜひ。ポンポンプリンありがとうございます。今プンプンプリンのポーズとっさにしようと思ったけど、これはじゃあシナモンと一緒じゃないか。ほら、でもさ、プンプンプリンもこれなん、あ、こういう感じ。あ、でもシナモンもこうなってる。一緒か。おはよう。
ピーが降ってきた。ケロッピーありがとうございます。ケロッピー降ってくるのかわいいんだよね、傘にこうなって。シナモンありがとうございます。今度こそシナモン。でもプンプンプリンもこれだよね。シナモンもこれだし、プンプンプリンここにこれか。あ、いいんじゃない。帽子こっちじゃなくてこっち、こっちシナモン、こっちプンプンプリン。よいしょ。そう、よいしょって言っちゃうんでね。なんとかこうやってはっとか立ち上がるときとか、おばあちゃんみたい。雪降りそうなくらい寒い。本当にそうですよね。もう雪降ってるんじゃないって思いますもん。朝起きた時の寒さが半端じゃない。仕事行ってきます。明日楽しみにしてますね。ありがとうございます。楽しみですね。また会いましょう、一対一で。シナモンとポムポムプリンありがとうございます。これさ、手もう一本欲しい。もう二本か。今年雪多いの？今年雪多いの？いやだいやだいやだ、しょうがないけど嫌ですね。乗り切るか、乗り切るしかないか。そう、あ、ケロッピーありがとうございます。暖房つけちゃったよ。そういう方も暖房つけた、初暖房。寒すぎる、さすがに無理でした。おはようございます。雪少なくなってほしいね。本当にそうですよね。雪、雪ね。なんか歩くの好きだからいっぱい歩きたいけど、雪が降ったらもう散歩にも行けないじゃないですか。それが困った。雪かきは慣れてるの？まあ全然いつも家の中にこもってるから、ママとかに任せちゃう。よくないですよね、自分でやります。今年挑戦しよう雪かき。あ、でもたまに雪かきしますよ。おはよう。冬になると去年よく生きたなと思う。わかります、めっちゃわかる。だってもうこの寒い期間に入ってからそれ 5、6回言いました。いや去年どうやって生きてたんだろうって毎日毎日言ってる。本当にそう思うんだよね。だってさ、なんか普通に今こんなに寒がってんのにどうやってた？もうこれ以上に着るものはないのに、冬と今同じ格好してるのにな、冬大丈夫かなって言ってるけど大丈夫はないわけよ。さすがに寒くって。そう、学校とかでもさ、足スカートに靴下だから、靴下ってよくいたなっ
って思って。でもなんかもうそこら辺になると限界突破してるんですよね。だから大丈夫なのかなとも思いながらも冬が怖い。雪景色のセルフプロデュース生写真してほしいな。めっちゃ素敵じゃないですか。やりたいな。スキー場とかのね写真とかめっちゃ良くない？スキーしに行こう。ボードがいいな。体が慣れるまでが寒いよね。確かに体が慣れてしまえばいいのか。そこまでがね長いですよね。今より10度以上下がるし、そんなの言ったら本当にもう無理でしかないです。だってなんか数年前までの30度ってめっちゃ暑いイメージだったけど、最近30度が涼しいと思う。思いませんか皆さん。なんか変わった温度の基準みたい。頑張ってね、いいお花金を。そうでしたね、今日は金曜日だ。嬉しい。おはよう。おはよう。ね、やっぱりさ、そうだよね、温度の1度のあれ変わりました。1度につき上がる、なんていうの、温度のこれ変わったよね、絶対幅みたい1度上がる、1度下がる、1度下がる、1度下がる。この3度とこの3度、123と123と絶対違う。眠い。そう、昨日ねドラマ見てたら寝れなくなって、寝れなくなったわけじゃないんだけど、なんか目冴えちゃって寝れなくて2時半とかに寝た。めっちゃ面白かったドラマが。久しぶりにドラマ見ました。雨降ってるよ、本当に嫌だな。歯磨き加えたまま寝てない？大丈夫です。寝落ちの夕飯が寝れないのと、そう、寝れなかったわけじゃない、寝たくなかった、なんかそう余韻に浸りたかったわけ。どんなドラマ？あの昨日始まった言っていいの？昨日始まったドラマです。川口春奈さんが出てる。イーハの配信始まってからずっと布団から出れない。あと7分やるので7分間布団に目いっぱい入っていてください。時間が許すのであれば。余韻に浸りたい夜、そうだったんですよ昨日は。本当になんかでも何してたかな。そう、ドラマを見始めたのが12時半とかで、そっからお風呂入ってとかだったから本当に遅い。
焼き芋ありがとうございます。ウインクして、お仕事頑張ってねってウインクしてほしい。ウインクタイムで、お仕事頑張ってください。やだ、恥ずかしい。やっぱりね、一人でウインクしてると、夜勤明けなので7分後に寝ます。お疲れ様です。朝から見てくださってありがとうございます。お疲れのところ、おやすみなさい。7時間は布団に入っていたい。わかる、7時間は布団に入りたい。じゃ、何時間でも布団に入ってたい。永遠に寝てたい時ありますよね。まあ常日頃からそうだけど、今日は午後から昇龍さんと星野さんに行ってきます。うん、それはハッピーな一日になりますね。いいなぁ、昇龍、昇龍のラーメン食べたい。おはようございます。来週のラーメン部放送が楽しみです。ありがとうございます。ぜひチェックしてくださいね。いや、もう楽しみだ。 あと4分しかない。7時半までしかやれないんです。昨日は普通にソファーで寝落ちしてる。5時まで目覚められなかった。いや、もうよくあります。おはよう。この後二度寝するのでお休みのち、いや、何でもありません。どういうことですか。二度寝したい。二度寝幸せですよね。めっちゃ。風邪ひいちゃうよ。本当にそう。気をつけないと。みんなも気をつけてくださいね。やばい。あと3分しかない。壇上を読みます。13位、イチロー・ナウビー。ナウバイさん。12位ヤヘイさん。11位ユキさん。10位モリさん。9位カルパラさん。おと、あ、変わっちゃった。どうしよう、もう一回。あ、でもカルパラさんまで読んだ。9位今夜が山田さん。8位 N さん。7位ひねひねさん。6位三浦さん。5位箱 C さん。4位まこいもさん。3位イチオルさん。2位中村ランド永住水道橋博士さん。1位早風さん。ありがとうございます。ごめんね、途中で変わってしまって。やっとメール取りました。やった、ありがとうございます。今日もおはようメールを送らないと。送らないとっていうか、送りたいんだっけ。送りたい。最近さ、おはようもお休みもなんか欠けてしまってごめんなさい。気づいたら時間が過ぎちゃって。よし、あともうちょっとだね。前髪なんかもうちょっとこうなるんだ。朝からありがとうございました。しかもめっちゃ急だったのに、ありがとう。楽しい、朝から話せるの楽しいです。元気出る。このテンションで元気出るって言っても元気出てる感じしないけど、本当に元気出てます。ありがとう、楽しかった。今日も一日頑張りましょう。
頑張るぞ、頑張ろうね。朝からありがとう。またね。明日の朝もできるかな。オンラインおしゃべり会の前。明日できたらするね。バイバイ。お仕事とか学校とかいろいろと頑張ってください。またね。バイバイ。